台風6号チャンミーが急発達しています。現在中心気圧965ヘクトパスカル、最大瞬間風速はなんと50メートル。このまま強い勢力を維持しながら北上する見込みです。まず警戒が必要なのは沖縄と奄美。1日から2日にかけて暴風と猛烈なしけ、そして警報級の大雨が予想されています。予想雨量は24時間で300ミリ、さらに波の高さは最大10メートル。そしてその後は西日本から東日本へ接近する可能性も。進路次第では太平洋側を中心に暴風や大雨となる恐れがあります。特に河川の増水、土砂災害、低地の浸水には早めの備えが必要です。台風シーズンはまだ始まったばかり。最新情報を必ず確認しましょう。